拍手。ああ、なんか鼻ムズムズするな。風邪でもひいた？いや、多分花粉症だろう。夏だけど。そういう時もあんだよ。ほら、それより次はお前の番だよ。早く弾け。ジョーカーどれでしょうか？あのさ、今更だけどババ抜き二人でやって楽しいわけ？あ？楽しいだろ。それに時間潰せるし。僕そろそろ帰りたいんだけど。あ、やべ！お前、隠れろ！痛い、なんだよ。彼女が通った。意味がわからないんだけど、一緒に帰ったらいいじゃないか。うるせえな。はずいからいいんだよ。別に毎日一緒に帰るようなもんでもないしな。これだから照れやす。うるせえな。照れてるわけじゃねえよ。とりあえず今帰ったみたいだし、裏門から帰ったらいいのでは。あ、確かにそうだな。またこっち戻ってきても困るし、さっさと裏から帰っちまうか。ナイスアイデア。じゃな。やれやれ。彼女さんに LINE と。裏門に行ったら会えるよ。写真。なんでお前いいんだよ。もう帰ったんじゃなかったのか？え、いや、別に。お前のこと避けてたわけじゃないけど。で、何？一緒に帰る。今日そんな約束してたっけ？してないなら帰りたくないの。俺は一人で歩くのが好きなんだよ。まあ、いいよ。わかったから、悲しそうな顔すんな。勝手についてきたら。なあ。俺と一緒に帰ってもさ、別に楽しくないだろ。あ？だって、俺ってそんなに喋る方じゃないし、こういう風にさ、無理して俺にくっついてこなくていいんだぞ。え？好きだから。あ、そう。本当にそうなんですかね。だって、本当にそうかどうかなんて、わかんないだろ。いじけるなよ。早く歩かないと、置いてくぞ。悪い。いや、なんか、急にフラッと来て。もう、欲しいか？俺。なあなあ、大丈夫だから。そんな大げさに心配すんなよ。うるせえな、早く行くぞ。あ、着いたな。じゃあまた。あ、何？夜電話？起きてたら、いいかな。はいはい。じゃあ連絡する。あ。はい。じゃあね。じゃあね。帰れよ。なんで帰んない？寂しい。別に俺は寂しくない。またすぐ会えるだろ。じゃな。
もう朝か。あれ。なんか喉痛。てか体重っ。嫌な予感する。体温計。だから。38度5分。おいおい、マジかよ。いつぶりだ、こんな熱。あ？そういや、昨日連絡するって言って連絡してなかったな。はい。あれ、今日学校休む。なんか熱出たみたいだから。ああ。は？バカなこと言うな。看病しに来る暇があったら普通に学校行け。終わった後も来なくていい。頭痛いからもう寝るぞ。うるせえな。迷惑なんだよ、そういう心配。いくら彼女だからって。そのいちいち口出してくんな。あ、ごめん。まあ、そういうことだから、お休み。じゃな。ああ。なんで俺はいつもこう。やべ。もうダメだ。意識朦朧としてきた。おはよう。今何時？もう夕方か。結構寝たな。ん？おはよう。あ！あ、お前、何してんだよ。ここ、俺の部屋だぞ。どうやって入った？母さんが。何しに来た？看病？いらないって言ったろ。このくらい寝てたら治る。てか、もうだいぶ良くなってきたよ。ずっと横になってたからな。さすがに。授業はどうだった？いつも通り。そっか。え？多分夏風邪じゃね？わかんないけど。ああ、久々に熱出るとこんな辛いんだな。大丈夫。もう帰れよ。え？別に、邪魔とかは言ってないだろ。でも、映したら悪いし。あのさ、今朝とか、昨日とか、冷たいこと言って、ごめん。お前とさ、一緒にいたくないわけじゃないんだ。当たり前だろ。好きなんだから。そうだよ。ただ、なんか、恥ずかしくてっていうか。どうしても冷たくしちゃう自分がいる。
ごめんな。今はそうだな。なんか、夢の中いるみたいでさ。いつもより、お前の目見つめられるかも。熱で意識が朦朧としてるのと、起きたばっかだからってのがあるかな。あ、水。ありがとう。そこ置いといてくれ。あと、ちょっとだけ。ちょっとだけ、抱きしめていい？お薬。これしたら治る気がしてきた。あと、ベッドから落ちる。めんどくさいから、お前がこっちおいで。大丈夫。映らないようにちょっとだけ。夜になる前には帰れよ。親御さん心配しちゃうから。あと、明日からさ、一緒に帰る。だが、おやすみ。それで風邪は治ったの？おう、丸一日寝てたらもうバッチシ。確かに、やたらとすっきりした顔してる。そうか？別にそんなことないけど。やべ、俺ちょっともう行くわ。行くってどこに？あ、待ち合わせ。ヤッホー、待ったか？待ってない。そうか、よかった。じゃあ一緒に帰るか。おう、はずいよ。恥ずかしいけど。でも、そんなこと言ってらんねえなーって。恥ずかしい気持ちより、お前と一緒にいたいって気持ちの方が、何倍も強いんだなって。昨日看病されて気づいたんだ。だから。あれは、夢みたいなもんだからな。全部忘れろよ。忘れろ。甘えん坊じゃない。たまにだから。うん。次お前が体調崩した時は、俺が甘やかしてやる。あ、別にいいよ。甘えられるの嫌いじゃない。